はい、今回は妖魔界のラスボスイカカモネ議長とバトルしたいと思います。一応 Y マネーが4210あるんでマックス8回延長できますね。味方のプニのレベル基本的に48からマックス50ぐらいです。イカカモネ議長、今回こそは イカカモネ議長厄介な攻撃を仕掛けてきます。手を狙ってその攻撃を阻止してください。はい、イカスミで目くらましあるけど大丈夫かなと。はい、しゃあ頑張ろう。ぶっちゃけこのウサピョンとブシニャンが見分けにくいんだよな。虫行事とウサピョンもちょっと見分けにくいよな。早速整理。よっしゃ。ん？あれ？あっさー、イカかもね。イカスミやめてくれ。あ、フィーバー来た。もう速攻。ちょっと待って。これでジバニャン必殺撃てるよね。あとこれでブシニャンも必殺撃てる。あ、てかピン打つのは忘れてた。右手？はい。HP 回復戦闘速攻やばいな。左手？座敷わらしでちょっと HP 回復したい。ハッピーハッピーハッピー。で、ピンを顔に打っといて、見えない。あと、ウサピョンかな、必殺技打っときたいね。ウサピョン。オッケー、どうすか。前半でちょっとあんまり延長何回もやってられへんけど、まず1回目の延長いきます。はい、ちょっと揃いにくい。下の方ちょっとなんかめっちゃ詰まっとるな。つながらない。あ、整理いっとこう。うっちゃり毒が。フィーバー2回目やね、これで。あ、なんかピン打つのすぐ忘れんな俺。とりあえず HP 回復して、右手。はいはいはい。で、左手。で、ウサピョン、すぐ必殺技いけそうやねんけど、プニがないな、あんまり。顔に打ってゴー。どうかな？あ、結構いった。ハッピー。あ、ブシニャンさん。ちょっと渋滞してきてるな。ブシニャン行っとこう。あれ、まだか。ズワー、整理行っとこっか。結構もう必殺はすぐ打てそうな感じになってきてるよ。はい、フィーバー。ウサピョンいる？あ、いた。あれ、ウサピョンまだか、ゲージ。あ、フィニッター、オッケー。まず第一ラウンドフィニッター。結構 HP やばいな。凶悪な妖怪を倒すはさすがでウィス。はい、なんか調子がおかしいでウィスと。はい、あー、こいつ見た目がグロいやつ。あ、やられた。
2回目の延長いきますか。チャリン、マーネー。あ、ピン打つとこ間違えたかも。あ、ピン打つとこ間違えたかも。この毛みたいな、なんちゅうん、ゲソみたいなやつ攻撃せんとダメなんだよね。ハッピー。こいつがいつも強くてなかなか倒せれないんだよな。あ、左ね。もうここではあえてゲソという左のゲソを攻撃して、弱点を出さないと勝てないんだよな。あ、でお腹のところをピン刺して、フィーバー来た。なんかやりにくいぞ。なんか必殺技ちょっとためと、うわ見えへん、ためといてからの弱点攻撃したいねんけどな。あ、弱点見えた。必殺技いこう。さあ、ぴょん。しゃあ、そしてブシニャン。もう HP3 分の2になってきてるよ。整理。ちょっと今、もう攻撃しとかんともう勝てる気がしない。あー、もうちょいか。とりあえずハッピーしといて。あー、もう閉じて持ってな、大丈夫。ジバニャン、お願いします。いい感じ。おっしゃ、フィーバー来た。必殺なんか攻撃型のやつ、もうちょっと、まだチャンスある？ハッピー、ちょっと座敷おらしはいいんだよな。攻撃、あー、待てられた。3回目の延長、もうちょっとやもんな。もうここあえてウサピョンで攻撃。弱点がなかなか出ない、厳しい。多分時間あんねやろうな、何秒以内にやんなあかんとか。弱点出へんかな。あ、来たー、ついにブシニャン。もうこれで決めんとやばいよな。揃ってないな全然。最後必殺技とかで決めたいねんけど、制限時間あるよなきっと。厳しい。あ、最後普通にプニ潰して消えた。長かった、イカかもね議長、長かった。ついになんと本当に倒しちゃいましたね。もう結局4回ぐらい延長しちゃったけど、最近の異変はこいつが原因だったようでウィス。これで妖怪ワールドの平和を取り戻せましたねと。5つ星コインもゲット。めっちゃ長かった、イカかもね議長。